こんにちは、のりです。まきです。早速ですけど、小川山のクライミングトコ買いました。3冊。小川山って日本でも1、2を争うような人気ルートだと思います。いろんなタイプのクライミングができて、スポートルートとかクラック、マルチピッチとか、いろんなスタイルで楽しめるので、すごい日本でも随一の人気ルートだと思いますが、このトポが出るまではみんな日本百岩場の関東じゃなかった、伊豆甲信、これを見てたと思うんですね。大学生の時にクライミングを始めてからお世話になったトポなので、すごい思い入れは深いんですけど、初版が2012年なので、さすがに内容がちょっと古くなってきているなという感じはあります。なのでこの新しいトポは、小川山でクライミングをしている人がの多くが待望してたものだと思います。著者の内藤さんには本当に感謝をしています。ありがとうございます。ありがとうございます。このトポが発売されたのが2022年の12月なので、もうだいぶ経っていて半年以上経っているんですけど、すごくいいトポだし、まだ買ってないっていう方もいるかもしれないので紹介していこうと思います。ポイントはアプローチの分かりやすさ、個別ルートの解説について、写真について、これは写真のクオリティと写真の割かれているページの数ですね。で、あともう一つ、寄稿文について、3部構成、英語併記、値段についてといったことを話していきます。一般的なトポとは少し違うユニークなトポなので、購入を検討している人はもちろん、購入して読んだことがある人にもこの動画見ていただいて、感想やコメントなどいただけたら嬉しいです。まず一つ目のポイントはアプローチの分かりやすさです。トポにとって一番大切なことの一つに、アプローチの分かりやすさ、明確さがあると思います。一度も行ったことがない人にとっては、まず車で駐車場に行って、車を止めたら目的のエリアまでアプローチをして、でさらにそのエリアの中から目的のルートを探すっていう工程になるかと思います。小川山のガイドブックはこれがすごく分かりやすくまとまってます。特に駐車場から目的エリアまでの案内がすごく写真付きで本当に丁寧に解説されてて良かったと思います。僕は世界トップクラスの方向音痴クライマーなので、もう本当にすぐ迷うんですけど、このトポは方向音痴の人の気持ちを分かってるなっていう感じがしました。というのも、目印になるポイントの写真がすごく多くて、もう本当にちょっとしつこいくらい多くあって、しかもそれにちゃんとコメントというか説明も書いてあって、これをちゃんと読んで辿っていけば、よっぽど迷うことはないだろうなっていうような作りになっています。道に迷わない人からすると、ちょっと説明過剰なくらいページを割いてくれているんですけど、僕みたいな方向音痴のクライマーにとってはすごくありがたい内容になっています。のりさんは常に方向音痴だけど、初めて行く岩場って分からんしね。そうだね、慣れてる岩場だったりけ、うん、なので、すごくそのアプローチに関してはすごく分かりやすいところだなって思います。次は個別ルートの解説についてお話ししていきます。まず壁のイラストが分かりやすいです。百岩のトポのイラストもそんな悪くないんですけど、結構シンプルなのもあって、このイラストはどの岩を指してるんだろうっていうのが分からなかったっていうのもあります。そもそも岩って立体物だから、イラスト化するのが結構難しいと思うんですよね。新しいガイドブックはイラストもちょっと分かりやすくなってたり、カラーだから情報量が多かったりして、本物の岩とイラストを一致させやすいから、岩を探しやすいと思います。あと一つ一つのルートに説明文がついています。日本百岩場のトポだと星3つ以上とか超有名なルートにしか説明がついてないので、まあ、今回出たトポと比較すると分かりやすさは段違いだと思います。家にいてこう本を開いて、どのルート登ろうかなって探してる時に、ルート名とグレードだけだとちょっとイメージがつかないところもあるので、簡単な説明文があるっていうのはすごく、まあ、ルート登るルートを決める上でもすごくいいんじゃないかなと思ってます。まあ、ただしルート内容のネタバレみたいなことも書いてあることがあるので、オンサイトにこだわりがある人は読みたくないかもしれません。一方でルートの安全性を重視する人、例えば
あんまり登られてないから苔がついてますよとか、ボルトが古いですよとか、そういう情報も書かれているので、安全に登りたい人にとってはありがたい情報だと思います。個人的にはこれくらいのルートの説明はありがたいなと思うタイプです。皆さんはどうでしょうか。次は写真についてお話しします。まずは写真のクオリティについて。そもそも私は写真家じゃないし、クライミング写真をものすごい数多く見てきたかって言われると別にそうでもないんですけど、一般的なクライマーの意見としてはいい写真だなと思いました。写真があると見ていてワクワクするし、何より写真で見たルートいいルートだったなって思ったら、これ登ってみたいなって思います。写真を見ていて思ったのが、水垣ガイドブックよりも引きの写真がたくさんあったなと思いました。引きの写真だとルートの全体像だったり岩場の雰囲気がすごくよく伝わってきて、行ってみたいなと思わせてもらえるいい写真で良かったなと思います。僕が特にいいなって思ったのはカサブランカっていうルートの写真なんですけど、これ僕は登ったことがあるんですけど、こんないいルートだったっけって思うようなすごくいい写真で、ちょっともう一回登ってみたいなと思いました。あとはガマスラブを上から写した写真もすごく良かったです。これもマルチで登ったことがあるんですけど、登っているとその、壁の周辺しか見えないので、こう俯瞰した上から見た岩場の様子ってなかなか見る機会がないので、すごく新鮮な印象を受けていいなと思いました。今までのトポってそういう俯瞰ってあんまなかったよね。そうだね。だからドローンとか使ってそういう写真が撮れるようになって、こんな感じの写真がきっと増えてきてるんだろうね。すごいいいと思います。上から目線で素晴らしいと思う。素晴らしいですね。次に写真の量ページ数なんですけど、これはですねちょっと調べてみたんですけど、まず小川山クライミングガイドの上巻が335ページ中53ページ写真に割かれています。中巻が351ページ中66ページ写真に割かれています。で最後に下巻が327ページ中61ページ写真に割かれています。でここでいう写真っていうのはアプローチとかの説明の写真とか、あと広告の写真は含めずに、いわゆるこうグラビア的な使い方の写真ですねだけを、その写真ページとしてカウントしています。他のトポと比べてみると、同じ著者の内藤さんが作った水垣クライミングガイド、これですね、これの上巻は252ページ中64ページが写真ですね。で次にこれリードじゃなくてボルダーのトポなんですけど、水垣ボルダリングエリアガイド大ホールドのから出てるやつですね。これはすごくですね、対照的なんですけど、全267ページ中写真に割かれているのはたったの7ページでした。そしてこの海外のとこなんですよ、このスコーミッシュセレクト、こちらはこれめちゃくちゃ分厚い本なんですけど、500ページ中42ページが写真でした。トップを開いていくと1ページ丸ごと写真になっているのもあれば、ちょっとこの辺だけ写真になっているっていうのもあるので、そういうのをこう合体させると1ページみたいな感じでカウントしてます。ルートの写真は含めないんだよね。ルートの写真は含めない、いわゆるこう登ってる写真みたいな、ね、そうだけです。でこうやって比較してみると、そのトップの制作者によってすごくこう思想がこう出ているというか、写真を多く入れたいとか、写真とかもとりあえずいいから情報だけ載せたいんだというか、そういうシンプルがいいんだみたいな、そういう制作者の意図みたいなのが見えて面白いなと思いました。写真が多いことがいいことなのか悪いことなのかっていうのは人によって意見が分かれると思います。ポジティブな意見としては本としてのビジュアルがかっこいい、写真を見て登りたいルートを探せる、こんな感じの意見があると思います。ネガティブな意見としてはルートの場所にたどり着くことがトポの目的だから写真はそんなにいらない、一瞬の写真の切り抜きとはいえムーブが見えてしまうからオンサイトにこだわる人にとってはオンサイトの妨げになってしまう可能性がある、ページ数が増えてトポが重くなるみたいな意見があると思います。個人的にはすごくいい写真が多くて写真をすごい楽しませてもらってるっていう反面、せっかくの素敵な写真なのでこのトポサイズで見るのもったいないなっていうのもあって、せっかく見るんだったらそういう写真集とか、展覧会とかで大きいサイズで見られたらいいなっていうのもちょっとありました。
写真と同じで僕らは文章の素人なので、どんな文章がいいとか悪いとか判断はできません。しかも全部読んだわけではないので、ぼんやりとした話しかできないんですけど、まず最初に、一番読みたいなって思ったのがシュテファン・グロバッツの忍者に関するエピソードです。忍者という歴史的なルートで高難易度で初等者で、しかも開拓した人の話っていうことで、読み物としての価値がすごく高いんじゃないかなと思っています。しかも当時のトップクライマーですからね。ちなみに忍者に関するエピソードは、我々はいかにして石にかじりついてきたかっていう本で少しだけ読んだことがあるんですけど、ちょっとその内容を引用すると、それまでの日本のレベルを大きく超越したこの難ルートを、彼らはまさに世界の現在形である例のワーキングスタイルでバタバタと片付け、日本への最高の置き土産にしたのであると書いてあります。バタバタと片付けなんて書いてあるから、グロバッツは514のルートを割とさらっと登っちゃったんだろうなっていう印象があったんですよね。でもこの小川山クライミングガイドの寄稿文を読むと、グロバッツ自身は実際はこんなことを思いながら登っていたんだなっていうような、ちょっと違う感想になりました。ということで、めちゃくちゃ興味深く読むことができたので、この寄稿文は本当に読めてよかったなと思います。これは個人的な感覚なんですけど、初等者や開拓者の話って、そのルート自体が持っている物語として入ってくるから読み応えがあるなっていう風に感じます。筆者の文章力とか関係なく読ませる力があるよなっていう風に思います。一方で第2等以降の人の話っていうのは、その人個人の経験の比重が強くなっているような印象を受けてしまいます。寄稿文を書いた人が直接の知り合いだったら共感して読むことができるんですけど、全然知らない人だったらなかなか読む気になりません。というのも、これから登る可能性があるルートだったら、オンサイトの妨げになる可能性があるからっていうのが一つあります。核心がどこなのか、どんなムーブで解決したのか、ベストポイントはあるのか、そういった情報が書いてある可能性があるっていうだけで、あんま読まない方がいいんじゃないかなって思ってしまいます。僕はそこまでオンサイトにはこだわらない方なんですけど、それでもこんなことを思うってことは、気合の入ったクライマーほど読むことをためらうかもしれません。これもみんなどう思ってるんだろうってちょっと気になるところですね。もしよかったらコメントとかで書いていただけると嬉しいです。次は値段と3部構成、英語表記についてお話しします。小川山クライミングガイドは1冊4400円税込みです。なので3冊だと13200円です。この値段もあって購入を躊躇する人は実は多いんじゃないかなと思っています。私も正直な気持ちを言うと、3冊で13200円ちょっと高いなって感じました。1冊あたりの値段はそうでもないと思うんですけど、こうエリアのトポやっぱ3冊揃えようってなると、エリアあたりの値段では世界的に見ても結構高い本なんじゃないかなとは思います。ちなみに水垣のガイドブックは1冊3500円、小川山のガイドブックは1冊4400円です。物価が上がったっていうのもあると思いますけど、高くなりましたよね。ただページ数は水垣クライミングガイド上巻が251ページ、小川山ガイドブックの上巻は335ページ、小川山ガイドブックの方がページ数が増えてます。でも厚みを比較してみるとほとんど変わってないですね。不思議ですよね。厚みは同じなのにページ数が違うっていうことは、紙の薄さが変わってるっていうことです。小川山のガイドブックの方がページが薄くなっています。パラパラとページをめくってみると、他のトポと比べて紙の柔らかい感じがあるので、明らかに紙が薄いなという印象は受けました。この紙が薄いのはちょっと破れやすいんじゃないかなっていうのは正直あるんですけど、これは多分軽く、そして薄くトポ自体の厚みを薄くしようとした結果なんじゃないかなと思います。次は3部構成っていう部分についてなんですけど、この小川山クライミングガイドには上中下合わせて全部で1210本のルートが載っているそうです。これだけ膨大な数のルートを網羅していて、しかも説明文とかも多いので仕方ないのかもしれないんですけど、上巻下巻くらい、2部構成くらいにしてくれたらありがたかったなっていう思いは正直あります。ちなみにですね、さっき紹介したスコミスのガイドブックは全部で何
ルート2300ルート、まあ小川山の倍くらいか乗ってて、まあ、厚さは2冊分くらい、2冊分より、まあ、ちょうど2冊分くらいかな、うん、うん、だからまあ多分小川山も1冊これくらいの厚さにまとめようと思ったらまとめられたと思うんですけどね。まあでもまあそれをまあ著者のいろんな思いがあると思うので、まあ僕が言うことではないんですけど、購入したものの感想としては二部構成の方がありがたいかなっていうところです。なんかさ、エリアが決まってないとさ、うん、なんか100岩とかだったらまあとりあえず100岩持ってこって大体の範囲を網羅できるじゃん、うん、エリアが決まってないね、じゃあトポ3冊持ってこってさ、地味にちょっと重たいよね。そうですね、1冊がいる、持っていくのは1冊がいるっていうのはありますね、まあ、うん、そうだね。でこの3部構成になっていることのデメリットとして、インデックスも上中下それぞれ入ってるんですよね。でインデックスが1冊につきこの端末のこの部分ですね、インデックス部分だけで42ページあります。でその42ページが3冊あるので126ページ、まあ、これもなんかちょっと無駄だなって思っちゃったり、内容は一緒だもんね。そうだね。でプラス英語翻訳が併記されているんですよね。この水垣のクライミングガイドはこれは日本語版なんですけど、英語版があるみたいです。今回のこの小川山クライミングガイドは日本語英語併記なんですね。なので日本人は当然読めるし、英語圏の方も当然読めるという、お得といえばお得なんですけど、まあ、日本語しか読まない人にとっては、まあ、英語の部分はまああんまいらないよねっていうようなところもあります。でさっき言ったインデックスの部分も英語用のインデックスが各20ページあるので、まあ、60ページ分インデックスがあるんですよね、英語の。それも日本人にとっては必要ないのでちょっと無駄かなって思っちゃいます。まあ、無駄と言っちゃいけないんだけどね。これがあるおかげで外国人が小川山を楽しめて、で小川山の良さが世界に伝わって、いろんな世界のクライマーが小川山に来るっていうところを狙ってるとは思うので、まあ、全然無駄ではないと思うんですけど、まあ単純に日本人がクライミングを小川山で楽しむ分にはなくても楽しめるかなっていうのはね、無駄とは言っちゃいけないね。無駄とは言っちゃいけないね。ちょっともやもやするページがあるという感じですね。海外の方もなんて書いてあるか分からんと思うよ、日本語は。正直そうだね。だからまあただまあだからといって英語版作っても、まあ、そんなに多分現状で売れないだろうから、まあこれが多分折衷案なんだろうね。そうだね、はい、まあいろんなこと言ったんですけど、ものすごい労力がかかって作られてるトポ本だと思うので、基本的にも感謝感謝でありがとうございます。すいません、いろいろ言ってすいません。はい、ということで3部構成に関してはちょっとネガティブなことを言ってしまったんですけど、総合的には本当にいいとこです。買ってよかったです。でまあ僕もいい大人なので、まあ、13,200円くらいは気持ちよく払わせていただきます。まあ長く使えるものなので全然それはいいと思います。他には角が丸く処理されてる、わかりますかね。結構、ま、丸く R がついてます。これは水垣のクライミングトポでも R はついてたんですけど、水垣は若干先端気持ち R がついてるんですけど、もうもっと分かりやすく角が丸くなってます。カバンの中とかに結構トポって雑に入れることが多いので、やっぱりこの角のとこから傷んできちゃうんですけど、痛みが抑えられるんじゃないかなと思って、これすごくいいなと思いました。最後にこれはトポのレビューではないんですけど、あのデジタル版、まあ、電子版というか、まあ、Kindle 版みたいなものがあったらすごく嬉しいです。それは割とみんな心の中で願っているよね、うん、そう、トポってもう電子書籍との相性めちゃくちゃいいと思うんですよね。こう例えばなんか友達と話してて、例えばクレイジージャムすごくいいから乗ってみなよって言われた時に、あ、じゃあどんなルートかなって調べる時は、こうインデックス見てクレイジージャム探して、あ、上巻とか中巻下巻の何ページだなっていうのを見て開くっていう、結構こういくつかの工程を挟まないといけないのが、電子書籍だったらクレイジージャムって入力してもそれで検索できるっていう、絶対これは欲しい機能というか、欲しい機能じゃないな、あったらいいな、ナンバーワンだよね。そうで、しかも軽いというか、そもそも重さがない。でトポって意外と忘れるんですよね。あー、トポ家に置いてきちゃったみたいな。でもスマホってそんな忘れないと思うんですよ。
スマホ持ってればトポ見れるっていう状態はすごくいいと思うので、本は買いますので、買った上で電子書籍も買うので、ぜひ出してくださいっていう要望でした。この電子書籍、多分欲しいと思ってる人めちゃくちゃ多いと思うんで、ぜひ検討してもらえたら嬉しいです。まあ、この動画を見てくれないと思うね。こんな弱小。弱小YouTuber見ないけど、でも、思ってるとは思うよ。電子書籍があったらいいなって。ね、まあ、そんなところももしこの動画を見てる人、コメントとかで、こんな風に思ってるよみたいなことを書いてもらえたらすごく嬉しいです。ということで、小川山クライミングガイドの紹介でした。この動画が参考になったと思ったら、グッドボタン、チャンネル登録をぜひよろしくお願いします。では、ご視聴ありがとうございました。みんな小川山クライミングトポ買おうね。